はい、どうも。はい、今井星のまゆです。青です。はい、今日ね、あのポケモンカードジスターンのやつやってきたと思います。はい、今回ね、僕回していくのはサンザシですね。はい、サンザシです。強いです。はい、以上です。はい、まあこっちはジュナイパーなんでサンザシにメタ取れてったらなっていう、はい、感じですね。はい、やっていきましょう。はい、お願いしまーす。チラチ。どうぞ。どうします。モクロを置きます。いいですね。モクロを置きます。基本通信使ってできたら強いですね。で、ミュー戻します。メッソンかな。メッソン、ね、どうぞ。3とか4じゃないんだ。あ、小1打とうか悩んでる。やれ、まあ、小1で俺たちです言えたら強いよね。じゃあ願い星使います。願い星、我らがね、はそうですね、先行なんで5枚何を持っていきたいかってことです。まあ、もっと展開するか、次回のターンで使えるようなカードを引っ張ってくるか。タイムスタジアム持ってきます。はい、そのままエンドしてコイン投げます。さあ、コイン投げ下手くそ。裏です1枚トシアン出てね、出てね、出てね。さあ、捨てます。おお、6です。はい、どうぞトシアン、お前止まり。はい、じゃあこっち。はい、どうぞ。2番目最初ないです。はい、じゃあドローします。はい、どうぞ。あ、起きるチェックだけちょっと、そうですね、他のチェックですね。他のチェックするんです。裏ですね。じゃあワンドローで裏の袋を複数に進化させます。はい、どうぞ。タフタジャムあります。はい、じゃあ願い星使います。はい、呪文通信ですね。じゃあそのまま呪文通信使ってインテリアを戻します。はい、じゃあインテリアを戻していきました。ジメレオン持ってきます。おお、なるほど。じゃあそのまま特性まで。はい、特性裏工作使用します。トレーナーズを1枚加えることができる効果ですね。まあトレーナーズなのでスタジアムでもグッズでもサポートでも持ってこれるというところがあって強いですね。じゃあ不思議な目でターフスタジアム使います。さあ不思議な目持ってきて、そのターフスタジアムで草タイプの進化系のポケモンを1匹持ってこれると、非常に強いです。で、ジュナイパー。はい、さあ来ました、ジュナイパー。密林迷彩ですね。これが VGX の技の効果、ダメージを受けない。いや、技のダメージを受けない。そうですね。で、不思議な雨、はい、ジュナイパーに進化させます。はい、ジュナイパー回収ネット使ってジラーチ回収します。おお、回ってるね。ジュナイパー前出します。ジュナイパー、さあこれであの宣言はできるんだよね。ダメージ受けないんだよ。そうそう、ダメージを受けない。はい、OK です。カットお願いします。ジラーチベンチに置いて博士の研究使います。はい、どうぞ。さあ、博士えらいですね。ちゃんと7枚補充していく。回収ネットかなんか一旦投げんでは。まあ仕方ないですね、そこは。回収ネットはそういうカードなんで。ユニットエネルギー貼ります。はい。バーン、返します。はい、さあ、ここに感じです。サーフから。はい、どうぞ。まあ、これで山を確認できるっていうところがね、大きいですね。まあ、例えばマリーで下に戻されたカードとかもシャッフルし直せるじゃん。シャッフルができるんで、まあ、それで混ぜることができるっていうところが偉いところです。マリノハンかな。はい、サクラシャハンも表表です。うわ、これ結構大きい。これでね、技の一ターン遅れるっていう感じですね。さあ、ここは俺たちに吸いたいところです。クズマンの腹やばい、捨てます。おスタジアム特殊エネルギー、そしてポケモンの道具を1枚ずつ加えることができるカードですね。このクズマンの腹は強そう。エネルギー、そしてうねりか、そして風船ですね。さすがにこのタイミングすらないと思う。前大人だね。そう、はい、エネルギーを張ってこの資料を捨てていきます。うねりに貼りたいですね。ここ風船で。はい、どうぞ。クロバット、ナイターセット。さあ、ナイターセット4枚引けますね。4枚強いな。4です。さすが3000円の力。どうしようかなぁ。じゃないと、ちょっと俺食べ。はい、どうぞ。さあ、俺たちにスジェックス。まかない。まあ、もういいよ。まあ、使わないんで、こっち使わないんで。はい。じゃあ、そっち側にジェックスマカナイをもらって。はい。ジュナイパーできるのは使わないんで、大丈夫です。よろしくお願いします。はい、どうぞ。後ろの複数をジュナイパーに進化させます。ジュナイパーに見たいと。
理解勝った時は十分強いんだよな。モクロブリッジをして含み入れ替え使います。そうそう、お願い。チラチマチラチマ、そうそう、願い星から、ソニア星、ソニア持ってきます。じゃソニア使います。そうそう、ソニアです。じゃあ水エネルギーと草エネルギー持ってきます。水草、はい、草エネルギーはできたと。後ろの時代パンに草エネルギーつけて挽回します。できました。ポケモンチェック。あ、ポケモンチェックですね。はい、ああ、ぜひこれ何巻いて、巻いて、巻いて、坂切れ、どう、モクロ、モクさあ、モクロを呼び出してきました。先に潰していくやつだ。で、やりた、はい、どうぞ。行きました。じゃあサラジエで、ここに1枚サラジエで、やった、やりました。一番上のカードと、じゃあ、アルティメットで、はい、じゃあ季節でカード2枚、最後2枚で、エネルギーが3枚まで加速できます。基本エネルギーですね。さあ、ここ鋼を3枚しっかりと加速していくといった感じですかね。はい、ここ3枚加速で何ザシャン、ザシャンにしっかりとつけていくと。当たります。はい、どうぞ。ナイパー前でドローします。サクサク前にカウンターゲインつけます。カウンターゲインですね。これで技が打てると。後ろの10、どうしようかな。じゃあネットボール使います。はい、どうぞ。草、基本草エネルギーか種ポケモン、草の種ポケモンを持ってくることができる。じゃあ草エネルギー、はい、さあここは草エネルギーをしっかりと取ってきて、そうですね、手張り剣余ってるのがね、偉いところですね。じゃあジュナイパーに手張り、はい、じゃあそのまま技入ります。スプリットアローで前90点で、やり歌に20点と、じゃあザシャンブイに入れたい。前にジュナイパーを入れると。マリエ、さあマリエだ、強い。一応じゃあ反動をシャッフルして、山肌の一番下に入れまして、打った側のプレイヤーが上から5枚、打たれた側のプレイヤーが上から4枚引くというカードですね。5枚です。4枚、はい、で、はい、どうぞ。サラジエ、サラジエ、サラジエです。さすがに、さすがに行くでやりすぎよ。ダメージ受けない、ダメージ受けないよ、ダメージ受けない。マリキューをしよう、しょうがない。じゃあ、アルティメットレイで、はい、さあ、これで、技のダメージを受けないんですけども、技の効果はね、使えるので、加速ができるということで、鋼のエネルギーを、まあ、さらにつけます。やりうたに、さらじゃない、お前やりうたんだ。加速していきます。まあ、これしかないでしょ、どうぞ。はい、じゃあ、ドローします、はい、まず、ジメレオンをインテリアムに進化する。ネットボールと、ネットボール、ネットボールです。アメかな、不思議なアメですね。まあ、いじります。はい、さあ、どうしていくか。ここは初説なんだよな。まだ触れ、まだ触れ。キャプチャーエネルギー、はい、何つ消えます。はい、でもこれでタネポケモン一匹展開することができる。まだ触って、とても優秀なエネルギーですね。ターフでうねり割ります。はい、さあこれでうねりの効果が消える。いや、3歳かな。はい、カットお願いします。はい、じゃあボスの種類でヤリウタ持ってきます。ヤリウタ、はい、はい、どうぞ。じゃあスピリットアローを使います。はい、前90点で110点ですね。で、後ろのあれをダッシュアン V のダメージ乗ってる方に20点で、何持ってたっけ。もう一個、あともう一体、一体はどうしようかな。3出しでも残りが 100? あ、違う、180 90? 180? 3出しで、3出し、3出し、まとめていっちゃった。三振が、三振は190ですね。90 190か、
ションで、まあ、1回じゃ倒せない感じですね。スピリットアローみたいだとちょっと倒せないみたいな。で、全然20点かな。全然20点で。はい。1枚。はい、どうぞ。さあ、カラシハンマー。裏ですね。いいわ、博士、全部さあ、博士の研究でメタル操作を、2枚トラッシュして。あとネズもね。ネズも入った。ネズも入った。ネズもトラッシュして。弱い。弱い。ハンマー。はい、さらに打って、ああ前で、はい、前への臭いエネルギーをトラッシュしていきます。さあ、そしてじゃあ、測り倒すで100点、100点、オルタージェネシスのプラス30点の効果が働いているので100点、200で、はい、どうします。ジュラルドに言えば世界違うんだけど、これネットボール。ネットボール、はい。さあ、ネットボール。1枚加えよう。じゃあ、9回エネルギー。はい、どうぞ。ここです。後半に変えます。で、前かな。はい。じゃあ、貼っていきます。カットお願いします。はい。どうぞ。ソニアル。ソニアル、はい、どうぞ。さあ、それで、タネポケモン2匹、もしくは、基本エネルギーを2枚加えることができる。という感じですが、基本エネルギーを。くるかタリオンを持ってくるか、まあ、タリオンでもベンチあと1体しか展開できないかですね。ビーズエネルギーと、こいつが電動だったらな、1枚ずつとかできるんだけどな。ビーズエネルギー、まあ、じゃあスプリットアローで前倒して20点の対象をデデンネジ X に20点とザシアンビーズ何もついてない方に20点でないかな。それにはないついてない方に持ってるんですね。はい。で、そう、アルセスの時に出てるから、まあ、ジャスタ、あ、じゃあ、じゃあ、よかった、こっちは今出していきます。1枚、はい、1枚引いていきます。ピック、はい、ボール。また品が分かりました。ここまでで、押します。さあ、品が分、これでハッピーマッチですね。これで、トラッシュからサポートを1枚回収、パッキリセカッキを回収していきます。パッキリ打ちます。さあ、コスモシで最初はインテレ、インテレ、さあ、インテレを指定してインテレを追加していきます。お願いします。はい、どうぞ。風船が吹いていて、2秒0の人ですね。で、入れて。はい、です。3人目。どうします。はい。できまして、どうしようか。じゃあ、まず願い星から。はい、どうぞ。願い星。もう通信で、はい、どうぞ。学園祭通信が出ました。じゃあ、そのまま通信使います。はい。ポケモン通信ですね。で、まあ、ジメレオン戻します。はい。ジメレオンを、ジュナイパーで。はい。これで後続は全てジュナイパーになりますね。お願いします。強そう。場面が。強そうな場面が出来上がっている。雨。で、ジュナイパーの進化。はい。原因つけます。取り付け使います。さあ、入れ替えが先から入れ替えてから、こっちかな、あんま関係ないわ。まあね、入れ替えてから3枚、3枚、はい、来たところってなってるよいしょか、ない手張り。じゃあ、そのままスプリットアローで、はい、前90与えて、これ100か、で、デンネに20、サシャン V のいっぱい乗ってるのに20で、はい、で、えっとです、
出していきます。はい、お願いします。はい、プレシスボールです。なんだろうな、正しいですか。まあ、枠は埋めている、電池の枠は待っているので出すことはできない。なんだけど、あとはね、はい、じゃあマジで、はい、さあ、マジでいってきます。お互いのあ、もしこれいいよ、どうしようかな。ほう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 としか言いようがない。付け替え、付け替え、さあ、付け替えれば、こちらが、なるほど、戻すやつ、やりたいことがなんとなくわかりましたのか。どうぞ、どうします。じゃあタープで張り替えします。はい、 OK です。さあ、レリー、コントのレリーを剥がしていきます。そして、ツナツリザを使います。どうぞ。さあ、来ました、ツナツリザ。これで、ポケモン2匹 と、基本エネルギー2枚を残すことができるということで、じゃあメッソンとインテレオンと基本エネルギー2枚ですね。学差2枚かな。はい、どうぞ。気持ちがないですね。さあ、3枚のカードを戻していきます。クセエネルギーが返ってったんで、まずは打てるチャンスが増えてた。クイックボールで増えてらっしゃいます。ミュウをクイックボールでトラッシュしていく。デデンに入れてほしいな、デデンで。デデンに入れると余計サンドしか入ってなくなるよ。まあ、そっか。じゃあメッソンで。さあ、メッソンを押していきます。メッソンを手札に加えていきます。はい、お願いします。はい、じゃボス使われちゃうのかなんだよな。さあ、場面的にはもう、そうなんだけど、スプリカーを打つしかないか。あとメッソン出すかどうかって言いますね。そうなんだよ。5枚でしょ。でもじゃないか、一応タタ取りができるってところはあるので。どうして、まあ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 、じゃあスプリットアローで、はい、前が2なのね。そうね。で、デデンデに2点のじゃないか、こっちか、いっぱいダメか乗ってるザシアに2点。なんて、なんて、なんて、どこと、ここに2点、ここに2点。あ、はい、8、これね、8、こっちしかなかったんです。お、強い。あ、強い。お、強い。あ、強い。これで逃げられますね。オーロラ。さあ、オーロラエネルギーをさらに私らが V につけて、プレシャス。プレシャスボール使っていきます。クイゴ使ってプレシャス。クイゴ違う、オーロラで切った。ああ、そうか。オーロラエネルギーのコストですね。プレシャスボールで GX を加えることができる。口に持ってきます。うわあ、嫌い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 。お、お、あ、メッソン出てるか。メッソンいらな。これはメッソンも反応ができる。ただ今出せないよね。刺されそうな感じはする。さあ、プチートはね、いや、プチートね、ちょっとチラ見えしてきましたが、はいはいはい。さあ、そしてで、付箋ついてるんで逃がします。逃げますね。逃げが1ですね。コストが1で逃げられると。で、出します。さあ、私らが V が出てきました。で、ハッピーマッチで、はい、ハッピーマッチ、ハッピーマッチ、ハッピーマッチ、違う、あ、マヤガルでダメージゼロで、そのままそれ山じゃない、山、その方、あ、山だね、はい、山に、ね、ついてるもの、はい、ついてるものも山に変える。これもか、ついてるものが2回、はい、戻します、はい、シェイミーとダメージは食らわないですね。ダメージ食らわない、日蓮さん。で、シェイミーに2個玉で移動するやつ、はい、で、3勝前でどうぞ。はい、どうします、はい、まあ、そうなんだよね。つけます。はい、さあ、つけていく。こいついらな。はい、どうぞ。仕方ないか、これ。スプリットアローで、スプリットアローで前に倒して、出して、あと20点ずつですね。まあ、デデンデン20点、ここ20、これ、これあるか、100あるか。はい、まあ、私は20点があるこっち、うん、で、サイド3枚まで、サイド3枚ですね、取れます。1枚。はい、さあ、わー、強かった、ごめんなさい。ハッピーバッチ、ハッピーバッチ、不正だ、不正。さあ、これでトレーナーズ1枚加え、クライネスにサポート1枚加えられるんで、じゃあボスの指令で、はい、ジラッチ指定していきます。で、そんな逃げ揃うので逃がして、
得意のキャラなんで、うわー倒して勝利はサシザさんです。惜しかったな。まあでもこれね、あこれさヤバくね、サバキ 2?2 だよ、2で勝てるんだよ。2はヤバいだろう。いや2で十分。はい、ということで選手を紹介していきましょう。はい、じゃあね、三座の方のね解説していきたいと思います。はい、まあ、キバくんのねリストなんで、はい、僕はちょっとわかんないです。はい、やっていきましょう。三振2枚ですね。まあ基本的にこいつでスタートするのがまあ理想かな。まあなんか雑誌案でスタートして風船でもいいんですけど、まあ、基本的にこいつでスタートしたいです。まあ動画では運よくスタートできたんで、まあ悪くない動きだったんじゃないかなと思います。雑誌案3枚ですね。ここ4枚もいいと思うけど、まあまあ3かな。まあザマゼンタに しなきゃいけない理由がちょっとね、まあ、ダイナの対策で一応ピンで刺されてるっていう感じですね。ダイナもまあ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 一応ね、まあ、うん、まあ、ザマゼンタ、まあ、ダイナって言ってますが、僕はザマゼンタ、評価しません。評価しません、マジで本当に。で、あとまあ、クロバット、まあ、ドロソ、まあ、デデンでも同様のドロソですね。はい、私らが基本的にこれ系でボス使い回します。ボス2回打って、クロバット、デデンで当たり取れば大体勝ちなので、はい。まあ、クチート、まあ、まあ、動画では、まあ、最後つかなかったんですけれども、まあ、まあベンチのやつ釣ってきて榊って言って無理やり勝ち筋作ります。はい、あとまあ先手でこれを出して相手のクロバットとかを牽制できるやつですね。はい、普通になんかまあピンでやっぱいい動きですね。はい、でまあ次グッズの方行きましょう。クイボイ4角ですね。何も言うことありません。プレシャスボールもまあ2枚でいいんじゃないかな。なんかもうやっぱデデンネまあもそうだし、てかデデンネ触りたいね。てかデデンネ一番触りたいから、まあクイボが基本雑誌案とかに切りたいんで、まあ、デデンネ触りたいっていうぐらいの2枚の お気持ち採用ですね。はい、操作4、もうこれも言うことないです。三出しなら4枚積みましょう。クラッシュハンマーも4枚ですね。まあ、運ゲーにはなるんですけれども、まあ、当てた時のリターンがでかいということで、まあ、4枚採用してます。ミラーなんかもね、これ当てるだけで、まあ、まあ、先手後手逆転するんで、だから実質エクストラターンみたいなとこあるんで、はい、クラッシュハン4の強気の採用ですね。入れ替えも4です。まあ、スタンの大体、まあ、三出し入れ替えも多分大概4なんじゃないかなって感じですね。見てる覚え子でも多いんですからね、うん、でまあ付け替えも、まあ、2枚ですね。僕これ増やしたい枠ですね、逆に、うん、増やしたい枠です。はい、リセットスタンプ、まあ、あのお守り採用の1枚です。はい、まあ風船ですね、風船2枚ですね。まあ、ここも言うことないですね。はい、サポートの方行きましょう。博士4、あ、嘘ついた。博士3のマリーさんのネズ2のグズハラ1ですね。はい、で、まあ、博士は、まあ、普通に、まあ、3枚、まあ、分回す。まあ、初動で、まあ、打ちたいかなって感じですね。まあ、ボスがちょっと流れがちになっちゃうんですけれども、まあ、やりくりしましょう。てか、はい。で、次、マリーいきますね。マリーも、まあ、同様の理由です。まあ、あの、山にね、あの、エネルギー戻して、あの、まあ、アルティメットレイって言いたい時もあるんで、まあ、たまにそんな感じの用途でも使います。覚えておきましょう。ネズですね。ネズとグズマハラに関しては、ネズはクロバット触りつつ、オーロラエネルギー触れるので、まあ、やっぱ強いですね。まあ、グズマハラも似たような理由です。こっちは、まあ、まあ、うねり張れるんで、まあ、炎とか、まあ、マリアクであたりの牽制になります。やっぱ強いですね。はい、あとこんなとこかな。はい、あ、まあ、ボスは、まあ、動画では2枚になってるんですけども、これ3枚、4枚欲しいかなって感じですね。なんかあってもいいなって思いました。なんか、最後、舞い上がって、ボス、もう一回打ったんですけど、まあ、あんな感じの勝ち方もできるんで、覚えておいてください。はい、まあ、エネルギーあたりも、まあ、大体こんな枚数かなっていう感じですね。まあ、以上、三出しの解説でした。お疲れ様です。はい、ということで、ジュナイパーデッキの解説をしていきたいと思います。まずですね、まあ、モクロ4等は、まあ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 、もちろんのことですね。で、一進化の複数ローをとりあえずピンで刺してると。まあ、順当進化できるので、まあ、1枚あってもいいかなって感じですね。でジュナイパー4は、まあ、まあ何も言うことがないですね。でボール系に関しては、まあ、ネットボール2で、まあ、エネも触れるし、まあ、草の種も触れるしって感じで、まあ、クイボ2であれですね、まあ、他のあれも触れるかなって感じですね。あ、ちょっと待って、生き物を忘れてた。他のメッソン3ですね。メッソンラインインテレオンラインがあるとインテレオンラインがあると、まあ、ジュナイパーにするためのアメが触りやすいっていうのもあって、まあいいなと思いますね。あとジラーチ3ですね。まあ、ジラーチスタートすれば、まあ、5枚トップから見れるんで、まあ、いい感じのアメやら、まあ、通信やらを持ってくることができるように強いと思います。大丈夫かな。で、クイボ2で、まあ、そのさっき言ったメッソンを回収したりだとか、ジラーチだとか、まあ、
バラマキューにはベンチバリアのミューを持ってきたりとかもできるに強いかなって感じですね。はい、まあ、やっぱ通信はまあ進化デッキなら入っててもいいんじゃないかなって感じ。まあ不思議な面はまあ当然って感じですね。まあ普通のスリーザーがあることでジュナイパーを使い回しすることもできるんで、まあジュナイパーで戦うデッキならまあ入っててもいいのかなって感じです。まあ回収ネットがあれば、まあ、インテレオンに進化させた時に雨回収ネットで、まあ、また次のターン立てることができるので強いかなって感じです。まあ入れ替えにもまあこんなもんですとかね、まあ、カウンターゲインは、ジュナイパーの陽系根がムーッと草なんで、まあ背景で強いんじゃないかなと思います。あとインテリオンが殴ることが一応できるんで、まあ、水無ならカウンターゲインが入ってて強いと思います。まあ、タフスタジアム3ワークサデッキならまあこんな感じかなってとこですね。まあ、キャッチャーエネルギーが2枚あるんでこれでまあ無色のとこ埋めつつ目黒並べられると。まあ、ユニットエネルギー草、水、炎はこのデッキには使いやすいんじゃないかなということで3枚入っております。またエネルギーが3枚ずつですね。まあこんなところかな、こんなところかな。俺リスト持ってないかこんなところです。あ、待って、サポート出てなかったっすね。まあソニアが2で、まあ、エネ触りつつ、まあ、メスソン1、目黒1タッチしたりだとか取り使いで、まあ、入れ替えつつ3ドロー、博士の研究2枚で、まあ、7枚でまくれるので、まあ、ボスの指令1はまあまあまあ、ボス使って相手の VGX 出して冷ませることもできるんで強いかなと思います。ということで解説は以上になります。次回の願い星の動画でお会いしましょう。お疲れ様でーす。はーい。